尖閣諸島近海で突如出現した093型潜水艦浮上事件から数年、中国海軍が最新鋭の096型原子力潜水艦の収益がもう間もなくとの情報をキャッチしました。今回は大幅な静粛性向上に成功との話の096型潜水艦収益を詳しく深掘りしていきます。台湾でも一番艦潜水艦が進水しましたが、台湾でも情報漏洩がニュースとなり、中国独自の技術は限界があるのかと考えている。台湾の潜水艦はかっこいいですね。X 火事で大芸型に似ていると感じたのは私だけでしょうか。海事で訓練もしているのかな極秘に。2023年10月、アメリカのニューズウィーク誌は、中国海軍が建造を推進としているとされる新型の核弾頭を搭載可能な SLBM 潜水艦発射型弾道弾を装備する096型原子力潜水艦の件を報じ、大きな話題を集めている。この中国海軍の新型の096型原子力潜水艦は、NATO でのコードネームは、中国のかつての王朝にちなんで東級とも呼ばれており、これまでは多くの西側諸国の間で少なくとも2030年頃までに実戦配備される可能性が伝えられてきた。アメリカの国防総省は2016年の時点の分析で10年以内を目途に096型原子力潜水艦が収益を果たす可能性や2020年時点の分析では2030年までに収益を行うのではないかとする見方をこれまでも発表していた。また、イギリスの軍事情報媒体として、世界的に著名なジェーンズ・ディフェンス・ウィークリー誌においては、中国海軍の新型の096型原子力潜水艦は、早ければ2025年頃に収益する恐れを指摘していた状況だった。今回アメリカのニューズウィーク誌が報じた記事によれば、中国海軍の新型の096型原子力潜水艦は、2020年代には実戦配備に着くとの見方を紹介し、従来の見解の中でも早い方が有力視されたことを意味している。中国海軍として、SLBM 潜水艦発射型弾道弾を装備する原子力潜水艦は、1983年に就役した092型夏級を、1隻もしくは2隻保有。2007年から就役した094型進む級8隻保有予定に続く3世代目の艦艇となるものだ。そもそもの前提として2023年の現在において核兵器自体を保有している国はアメリカ、イギリス、フランス、ロシア、中国、インド、パキスタン、イスラエル、北朝鮮のわずか9カ国しか世界に存在しない。そしてこれら9カ国の核兵器保有国の中でもパキスタン、イスラエル、北朝鮮の3カ国は、SLBM 潜水艦発射型弾道弾用の VLS 垂直発射艦を装備する原子力潜水艦は保有しておらず、それ以外の6カ国に限定される稀有な兵器である。逆に、SLBM 潜水艦発射型弾道弾用の VLS 垂直発射艦を装備する原子力潜水艦を保有している、アメリカ、イギリス、フランス、ロシア、中国、インドの6カ国は、究極の兵器である、核兵器の生存性を高める目的で、その運用を実施している。これは、探知することが、非常に困難な潜水艦に、SLBM、潜水艦発射型弾道弾として、核弾頭の運用能力を保持させることで、陸上の地下や移動設備から核兵器を運用するよりも、その生存性を飛躍的に高めることを志向しているゆえだ。今回の報道で、大きな注目を浴びた中国の096型等級原子力潜水艦は、その船体の大きさや排水量等の仕様は、未だ詳細が判明してはいないが、アメリカ国防総省等では、24機もの SLBM、潜水艦発射型弾道弾用の VLS、垂直発射艦を装備すると見ている。一応、アメリカ海軍大学内に置かれている中国海事研究所では、中国の096型等級原子力潜水艦は排水量は不明だが、全長はおよそ 150.0m、海中の最高速度は29ノット以上と予測しており、警戒感をにじませている。ちなみに、すでに中国海軍で就役中の094型進む級原子力潜水艦は水中排水量12000トン、
全長 135.0 メートル、全幅 12.5 メートルの船体に、12機の SLBM 潜水艦発射型弾道弾用の VLS 垂直発射艦を装備しているが、096型等級は、この倍の攻撃力を持つとめされる。この現行の094型進む級原子力潜水艦は、中国海軍が持つ北海、東海、南海の3つの艦隊の中で、パラセル諸島やスプラトリー諸島、台湾海峡の西南方面を管轄する南海艦隊に集中配備されており、096型等級原子力潜水艦も、同様の扱いとなるだろう。中国海軍の南海艦隊の潜水艦戦力のすべては、海南島に築かれたニレリン海軍基地を拠点としており、これは潜水艦を有力させるのに、水深の深い南シナ海が中国の近海の中では最も適しているためと考えられているためだろう。南シナ海をめぐっては、中国はその大半が自国の勢力圏であるとの主張を年を追うごとに強化しており、フィリピンやベトナム等の周辺国と大きな圧力を生じさせながらも、SLBM 潜水艦発射型弾道弾を装備する原子力潜水艦の活動領域を確保する上でも重要視している。すでに2007年から実戦配備が開始されている094型進む級原子力潜水艦は12機の SLBM 潜水艦発射型弾道弾用の VLS 垂直発射艦から鋸南2型と呼称されている JL-2 弾道弾を運用するが、これはおよそ 8000km 以上の射程距離を持つと考えられている。この鋸南2型 JL-2 弾道弾の 8000km とされる射程距離は、南シナ海からアメリカ本土までを攻撃範囲内に収めることは難しいが、太平洋上のアメリカ軍軍の拠点があるグアムやハワイ島は、すでにその脅威にさらされる位置に含まれる。ただし、094型進む級原子力潜水艦について、アメリカ海軍は、段階的に改良を加えながら配備を進めていると分析しつつも、同艦自体の静粛性には難点があると見ており、自軍の持つ追戦哨戒能力からすれば探知は容易との見方を示してきた。しかし、中国海軍は2018年11月には、渤海において、新型の SLBM、潜水艦発射型弾道弾である、鋸南3型 JL-3 弾道弾の初の発射試験を実施しており、その最大射程距離は、ついに1万キロメートルを超える性能に到達した可能性がある。今回の中国海軍の新型の096型等級原子力潜水艦についても、SLBM 潜水艦発射型弾道弾用の VLS 垂直発射艦は、094型進む級の倍の24機となるとの予測は前述した通りだが、そこに搭載される兵装は、この鋸南3型 JL-3 弾道弾とめされている。そのため、今の中国海軍は、この鋸南3型 JL-3 弾道弾を手にしたことによって、南シナ海に有力させた094型進む級原子力潜水艦や、今後は096型等級原子力潜水艦によって、アメリカ本土を直接射程圏内に収めると予想されている。加えて現行の094型進む級原子力潜水艦であれば、これも前述した通り、比較的、静粛性に難があるため、探知することは比較的に容易だと考えれていたが、096型等級原子力潜水艦においては、この点でも、著しい改善が施される恐れがある。この静粛性の大幅な改善こそが、アメリカをはじめとする西側諸国が最も危惧している事態であり、これまでアメリカが太平洋で圧倒的に優勢であった核戦力の分野においても、その優位性が損なわれる恐れが指摘されているのだ。これまでアメリカをはじめとする西側諸国が対峙する SLBM 潜水艦発射型弾道弾搭載の原子力潜水艦といえば、ロシア海軍が2022年末までに、すでに6隻を配備している、ボレイ型原子力潜水艦が、最大の脅威という状態だった。ロシア海軍のボレイ型原子力潜水艦は、全14隻の収益が見込まれており、水中排水量24000トン、全長 170.0 メートル、
全幅 13.5 メートルの船体に、16機の SLBM 潜水艦発射型弾道弾用の VLS 垂直発射艦を装備している。前述したアメリカ海軍大学内に置かれている中国海事研究所の見立てによれば、中国海軍の096型等級原子力潜水艦の能力は、総合的に判断して、ロシア海軍のボレイ型原子力潜水艦をも超えている可能性が高いとも指摘している。ロシア海軍のボレイ型原子力潜水艦は、2007年から就役を開始、今回のテーマである中国海軍の096型等級原子力潜水艦は、2020年代内に就役する可能性が高まっているが、対するアメリカ海軍の同様の戦力は、旧ソ連崩壊後の軍縮の中で旧式化が否めない。現在のアメリカ海軍のオハイオ級原子力潜水艦は、水中排水量 18,750トン、全長 170.67 メートル、全幅 12.85 メートルの船体に、24機の SLBM 潜水艦発射型弾道弾用の VLS 垂直発射艦が装備されてはいる。しかし、巡航ミサイル潜水艦に改造された4隻を除くと、全14隻のオハイオ級原子力潜水艦は、1984年から1997年にかけて就役した艦艇であり、実に最新のものでも、就役から今年で丸26年を迎え、老朽化が進んでいる。